今節は世界水泳2023福岡大会開催記念の第一戦としてお送りしてきました。水泳もボートレースもコンマ1秒を争う水上バトル、ボートレース福岡の頂上決戦はこの顔ぶれとなりました。優勝戦1号艇福岡の渡辺浩二、2号艇福岡の中谷隼人、3号艇静岡の野永瀬正隆、4号艇福岡の武井奈美、5号艇福岡の武井隆、6号艇福岡の渡辺由美です。並びは枠なりです。絶好は国は渡辺浩二、予選トップからの1号艇佐野、このチャンスをものにするか。2コース2号艇中谷隼人、ドリームも準優もこの2コースから勝ちました。3コース3号艇の永瀬正隆、およそ4年ぶりの優勝を目指します。そして4号艇武井奈美と5号艇の武井隆、兄弟対決が実現しました。角が4号艇武井奈美、母になって復帰後も強さを見せます。5コース5号艇の武井隆で、6コース6号艇の渡辺由美はトーチ4連続の輸出。優勝戦第12レースインコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。4番と5番が少しへこんだ格好になりました。6コースから6号艇渡辺由美好スタートですが、1番と2番も出ていきながら、まずは1号艇渡辺浩二が逃げる。2号艇中谷隼人の差しが入ってくる。続いて3番と4番が差しました。1号艇の渡辺浩二も踏ん張っていますが、さあ2号艇中谷の差し、さらには3号艇の野永瀬正隆も手を伸ばす。スタートは前提正常でした。さあ2号艇の中谷隼人が回ってきて、その内を捉えてきています。1号艇の渡辺浩二、好旋回を見せた。トップに立ちました1号艇の渡辺浩二、2番手が2号艇の中谷です。3番手は4号艇武井奈美と3号艇の野永瀬正隆が並走。1マークトップで1号艇渡辺浩二狙ってきます。2号艇の中谷隼人ですが、ここは譲りません。1号艇渡辺浩二、水が空いて2号艇中谷隼人、3番手は4号艇の武井奈美が前へ出て、上位体系1番2番4番で2周2マークの旋回です。トップで回ります1号艇の渡辺浩二、続いては2号艇の中谷隼人、3番手4号艇の武井奈美の内側攻めてくる3号艇の野永瀬ですが、3番手は4号艇武井奈美、上位体系は1番2番4番で最終周回です。先頭リードは1号艇渡辺浩二、1マークをクリアします。2番手2号艇の中谷で、3番手は4号艇の武井奈美がここでもキープをしています。離されずについています3号艇野永瀬正隆、4番手その後ろは6号艇渡辺由美と5号艇武井隆、接戦です。さあラストコーナー、先頭は1号艇渡辺浩二、デビュー水面のトーチはこれが6回目、通算は35回目、今年2回目の優勝を決めます。2番手2号艇の中谷隼人、3番手は接戦ですが、まずは先頭1番渡辺浩二優勝の五輪、2番中谷五輪、4番武井奈美、3番野永瀬正隆の順で五輪、5番と6番、6番と5番は接戦で五輪。